おはようございます。今日もですね、ちょっとこのアングルからで、スタートしたいなと思っております。というのが、ちょっと昨日このアングル、車の前にちょっと携帯を乗せて撮影してたら、その車の振動でカタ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 という音がすごくなっていたので、それがちょっとすごく気になるなと思って、まあちょっと昨日とは少し違う設定というか、違う、取り組み工夫をして、ちょっと今同じ感じで撮ってます。まあそれがうまくいくのであれば、まあ、あの問題点一つ改善ということでいいかなと思ってます。まあ、こんな感じで、あのちょっとね、本当あの11月何日だ、10日からかな、 YouTube、Vlog、まあ、あの Vlog 以外にもいろいろアップしていこうかなと思ってるんですけども、まあいろいろと今年は YouTube 動画配信を取り組んでいきたいなと思ってるんで、一つずつなんですけどね、問題点を見つけて、まあ改善して、まあちょっとこうやりながら行こうかなと思っています。まあなんせね、ちょっとこうやりながらじゃないと、もうやり始めないといつまでたっても始まらないっていうことで、あれなんで、とりあえずこう見切り発車っていうわけじゃないんですけど、準備してからやろうっていうのではなくて、もうやりながら、走りながら、まあ準備を整えていこうという方向で、方針で、まあ、基本的に何でもやってます、やろうと思ってる、やってるので、あ、ちょっと YouTube 動画配信もそんな感じで思ってます。ここまで走ってきたらどうですかね、カタカタ音鳴ってないのかな、鳴ってなさそうな気はするんですけど、ちょっとね、車の振動のなんかこうボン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 っていうのはあると思うんですけど、なくなってればいいなと思いながら実験でやってます。というわけで、あともうちょっとだけ続けようかな、いやもうやべえようかな、また今からちょっとお客さんの接客とかもあってバタバタ忙しいんですけども、まあとりあえずちょっとこう実験ということで、この撮り方をすればどんな撮り方してんねんって思われるかもしれないんですけどね、ちょっとあの工夫をして、撮ってみたら、こうカタカタ音はなくなるのかどうかっていうので、ちょっと実験をしておりました。ちょっと僕も今まだこの動画撮りながらは成功しているかどうかわからないんですけど、ちょっとこう後で再生してみて結果を知りたいと思います。というわけで、はい、まあ今日はこんな感じで終わろうかなと思います。ちょっとまたねしっかりとした内容のやつもやっていきたいなと思ってますんで、ではでは、また明日もやりますんでよろしくお願いします。